リクエストがありましたので、座骨神経痛を和らげるツボ押しや整体マッサージを行っていきます。でポイントになるのは基本的に臀部から、足までですねが中心になります。やべえ、一応座骨神経痛が出ている方は腰痛だったりとか膝の方の具合も良くないということが多いので、腰周りから下を主に、特にまあ臀部から膝裏までがメインになりますね。痛くないですか？ちょっと怖い感じありますか？そうですね、少しだけ、はいはい、臀部の方からやっていきますね。で臀部ではツボになるのが、この膨らみの一番盛り上がってるところ、チッペンというツボになる、チッセンとも言うんですけれども、ツボですね。押し加減はいかがですか？あ、ちょうどいいです。はい、左右にありますね。全体的に言えることなんですけれども、痛くても気持ちがいいとか、はい、心地がいい気持ちよさというのを、強さで行ってください。もういいなと思う強さや長さで行うということですね。これぐらいだなというところで、無理に伸ばそうとしたりとかしない方がいいですね。まず第一にはここですね、お尻の一番膨らみのある部分です。これ座骨神経痛がある方は結構響きが出ますので、痛すぎないぐらいに押すようにしますね。それからこの尾骨の横ですね、はい、ここは座骨点っていうツボになりますね、はい、ここもよく効くとされるツボになります。押し加減大丈夫ですか？大丈夫です、はい。モデルさんは今までにちょっと座骨神経痛かなと思うようなこととかありました？しょっちゅうあります。あ、しょっちゅうあります、はい、響く感じですかね。そうですね、気持ちいいです、はい、結構こうお尻周りの筋肉だとか膝裏の方に凝りが出てるような人は、腰痛から座骨神経痛へっていうことが珍しくないんですね。しびれるような痛みがね、出たり、はい、もだるーく感じたりっていうような感じで訴えることが多いですね。まあ、この肝腸のツボっていうのも大丈夫ですか？はい、はい、でも座骨神経痛に効くとされていますので、横になりますね、お尻の。あ、すごい 痛く響く感じですね。痛気持ちいいですね、はい。お尻では座骨神経痛によく効くということで有名なツボですね。肝腸とチッペンと座骨点ですね、まあ、ご自身でやる場合にはこうちょっとお尻周りの他と比べてちょっとへこんでるとか、ざらついてるとか、ちょっと感覚が違う、痛いなとか響くなとか、あと結構こう触ってプチプチした感じとか、独特のこう硬さや
なんていうんですかね、温度の違いとか弾力の違いとかそういうもので、分かることが多いですね。結構やっぱりお尻周りが凝ってますね。それから、娼婦のツボですね。この座骨の下、ここも座骨神経痛のツボですね。押し加減はどうでしょうか。あ、ちょうどいいです。はい、まあ、ちょっとお尻周りご自身では押しにくいですけれども、こう叩いたりとかだけでもいいので、まあ、あるよりはよく温めたりとかですね、そういうことするとだいぶ和らぎますね。これも娼婦のツボですね。この膝裏の真ん中の胃中というツボも、ももの裏側に、お尻からももの裏側という感じで痛みが出る方が多いんで、そのラインに沿って行う感じですね。臀部と膝裏ですね。それからこのまままっすぐ掌山っていうツボですね。ふくらはぎ、押し加減大丈夫ですか。はい、はい、座骨神経痛は片足に出てるということが多いと思うんですけれども、その場合にも一応両足を行うようにしてください。痛い方を多めにというぐらいならいいんですけれども、この冷えが強い場合には温熱ジェルですけれども、リアク屋では無料オプションでやってるんですけれども、冷えてる部分にこう温熱ジェルをすり込んでおくと痛みの緩和につながります。この真ん中のラインですね、主にこの足首からお尻まで、ラインで擦り込んでおくといいですね。どうもありがとう。大丈夫ですか。大丈夫です。腰痛が併発している方は腰周りも少しほぐすようにしておくと、効果を感じやすくなりますね。仰向けにお願いします。膝の下、腰梁線っていうツボになりますね。膝の大きな骨、膝外側の大きな骨の下ですねに腰梁線っていうツボがあります。押し加減どうでしょうか。あ、ちょうどいいです。はい、
それから軽く伸ばしてあげると、まあ、神経の圧迫を緩めますので、少しこのようにして伸びてる感じありますか？はい、膝裏の方、はい、まあ、あのきつすぎない程度にもも裏から膝裏の方で、あと少し向きを変えながら、はい、内側も外側も伸ばすつもりで、こういう感じで、どうですかね、気持ち良さありますか？はい、気持ちいいなーっていうぐらい で、まあ、あんまりこの時間長すぎず短すぎず きっちり決めないで、そうですね、まあ、30秒から1分ぐらいを目安に、こうももの方から膝裏の裏側ですね、伸ばします。ご自身でストレッチする時の注意点としては、少し物足りないなと思うぐらいの強さと時間でやめておくことですね。痛いと思うほど伸ばすと余計に硬くしてしまいますので、痛いと思うほど強くしない。あとはお風呂上がりなど体が緩んでる、温まってる時に行うとやりやすくできて効果的になります。それと息をはーっと吐きながら行うということになりますね。ギュッと息を詰めたりしないということですね。が座骨神経痛の、ケアマッサージ方法になります。ありがとうございました。